ボートレース芦屋サンライズレース第12回楽天銀行杯4日間のショートシリーズ優勝戦です。1号艇佐賀の上野慎之介、2号艇三重の豊田健志郎、3号艇滋賀の深井俊久、4号艇愛知の大須賀優、5号艇滋賀の吉川昭夫、6号艇愛知の野中一平、以上のメンバー。インはしっかりと1号艇の上野慎之介、ドリーム男シリーズリーダーの上野、今年3度目の V 決めちゃいますか、イン戦。そして本番も2コースです。5号艇の吉川昭夫、さすがの裁きです。芦屋5年ぶりの優勝をかけ、3コースは2号艇豊田健志郎、同期の中とワンツー優出、芦屋は初のファイナルです。4コース角が3号艇深井俊久、3場所連続輸出、さあ約2年ぶりの頂点をかけて、5コースが4号艇大須賀優、デビュー16年目初の A1 レーサーです。そして大外が、当地はこれまで2度輸出し2回とも優勝している6号艇の野中一平、体型は3対3です。進入内側から1番5番2番3番4番6番と並び、1秒前スタートしました。優勝戦の第12レース、1番5番2番といいスタート。さあ1マークの攻防戦、逃げる1号艇の上野慎之介、指す5号艇の吉川昭夫、まくり指す2号艇の豊田健志郎、向こう正面1号艇の上野のうち入っています2号艇の豊田、スタートは前提正常でした。1番と2番この2人が先頭設定、2マークの攻防戦、2号艇の豊田健志郎が先行体制で回り、1号艇の上野攻めきれず、振り切る2号艇の豊田健志郎が単独トップに立ちます。1号艇の上野2番手、3番手は4号艇の大須賀、レースは2周目と入りました。先頭を走るのは2号艇の豊田健志郎、2周1マークから向こう正面です。2番手が1号艇の上野慎之介、そして3番手4号艇の大須賀のうちくるっと5号艇の吉川、3番手はかわす4号艇の大須賀が前、僅差に5号艇の吉川、さらに後ろ3号艇深井、6号艇野中です。2マッカのホーム側、先頭は2号艇の豊田健志郎、2番手1号艇の上野慎之介、3番手4号艇の大須賀優、先頭から2番1番4番の体型でレースは最終周回へと入りました。先頭構想は2号艇の豊田健志郎、1マークのまくり差しが鮮やかでした。最後のバックへ、2番手が1号艇の上野慎之介、3番手4号艇の大須賀優、上位3艇は2番1番4番、その後ろに3号艇の今度は深井が詰めてきました。最終コーナーです。先頭は2号艇の豊田、芦屋初のファイナルを V ゴールで飾います。今年嬉しい初、通算16回目となるシリーズ頂点が目前、2番手が1号艇の上野、その後ろ3番手は4号艇の大須賀、キープできそうです。先頭2番豊田、優勝の5輪、1番5輪、4番3番5番の順で5輪、6番5輪、以上優勝戦全艇ゴールインしました。